車の音楽を乗る、僕が好きな曲ですけど、子供は大体聞かないんですよね。だけど、バッチリこの合うのがブルーハーツなんですよ。ブルーハーツは、もうみんな天才だと思うんですけど、僕が聴いてた中学校の曲、僕の右でっていう曲は、僕たちが中学校の時に聴いた曲で、子供たちも、僕、大和たちが聴いてもいい曲だっていう。なんで、やっぱり選択する2人でやるって言ったら、長渕剛のブルーハーツになるんで、大和が大好きなブルーハーツの曲を、僕の右でをやりたいと思います。なんで終わるの？何言っちゃいかんでしょ。